おはようございます。黒々しくなってちゅうわけで中を仕上げていきますか。ありますか。
さあ、ブロンシート出ました。全部割と純正チックに貼れたかな。いい感じ。私的にはこのフロントの形が一番いい感じかな。今回は桶にも貼りました。ちょっともう切り刻んで1枚もんがなかったので、ここは2分割。まあいい感じじゃないかな。今日もいっぱい切り刻んだぜ。そしてぼちぼち色の段取りをしないといけないんですな。先ほどトレーラーさんがいいの持ってきてくれたよ。これ420、トヨタ420です。元色はトヨタ420。色の名前はスケーシングブラウン。で配合がもう AC とか PG とかも今は現存していない塗料のこの配合データなんですが、なんで今あるやつのどれやったかな、配合データを計算し直してもらったんですが、そしたらこれかパーセンテージで言ったらディープマルーン 40% 約、シンブラが 34.2%、 レバノンエロ 24.8%、 141これ白が 0.6%、 混ぜたらだいたいこんな色になるんじゃないかと。ほぼ動画じゃ黒にしか見えない。まあ濃い茶色なんですけど、これ味。まあしかし年代物の車の原色っちゃなかなか渋い色が多いな。ソリッドでこんな色は今時はないね。まあ割とメタリックやったらありそうですけどね。なんでマルーン40、チンブラ35、レバノンエロ25の白 0.5 でとりあえず作ってみよっかな。とりあえず今ある色でこの配合で混ぜてみようかな。ちょっと混ぜて作ってみたいと思います。こんな感じになるかな。おー、ぽいぽいぽいぜこれ。おお、420っぽい。420知らんけどいいじゃん。なんかこれで見るとあれやな。もうちょっと黒い方がいいのかな。でもこんぐらいがいいのかな。
さあ一応配合を変えて3種類作ってみました。動画じゃ全くわからないかな。ゴミがちょっとつきすぎたな雰囲気的にはなんかこれが一番いいような気がする。ちょっと明日外で見てみよう。ついに色が決定しました。さあどれに決定するかな。